日本共産党の笠井彰です。沖縄県名護市辺野古での新基地建設問題に関連して、今日も質問いたします。私2月21日の党委員会で、米軍の最新鋭、ステルス戦闘機 F-35B の新基地での運用に関しまして、その可能性を認めたという沖縄防衛局職員の発言を確認し、記録を党委員会に提出するように求めました。そこでまず防衛省若宮政務官お見えになってますので、その結果どうだったか報告をお願いしたいと思います。若宮防衛大臣政務官。お答え申し上げます。笠井委員、先般ご指摘いただきました、ふるさとから基地問題を考える懇話会への概況説明ということで、書面でもお届けをさせていただいたかと思いますが、今お尋ねの意見交換会におきまして、確かに沖縄防衛局の職員が、一般論として言えば性能上は運用可能と思われる、その旨を発言したとの報告は、私も受けてございます。他方その場におきまして、その上司であります、沖縄防衛局次長が、F-35B の配備はないという旨も、同時に発言をさせて、いただいていると、そういうような報告を受けております。笠井君。前回の質問でも指摘をしましたけれども、 F-35B の新基地配備の有無を聞いたわけじゃなくて、 F-35B が新基地で行動することがあるかどうかを聞いたのでありますが、垂直離着陸機である F-35B の新基地での運用について、今一般論だと言われましたが、可能だと説明していたのは事実ということですね。若宮大臣政務官。はい、私の手元にもその報告書、参っておりますんですが、ただ一般論として言えば性能上は運用可能と思われるというように、申し上げたようでございますが、ただその日米で委員もご承知のとおり、合意いたしましたロードマップには明確に記述されておりますとおり、米国政府は、普天間飛行場代替施設から戦闘機を運用する計画は有していないということでございます。笠井君。その可能だと一般論という形で言った発言というのは、沖縄防衛局のどういう立場にある職員が行ったんでしょう。若宮防衛大臣政務官。沖縄防衛局の基地対策室長の者が、そのように申し上げたいと思います。笠井君。沖縄防衛局の基地対策室といえば、平成25年5月16日の小野寺防衛大臣名の地方防衛局の内部組織等に関する訓令で、在日米軍施設や区域の運用などの諸問題について調査研究施策の企画立案を行う部署というふうに定められておりまして、その部署の室長が行った見解だということであります。それは一つ重いんだと思います。そこで外務大臣に確認したいんですが、今も政務官から言いましたが、2006年、平成18年5月1日の米軍再編実施のためのロードマップは、日米の外務防衛閣僚2プラスの合意でありますが、そこで大臣にということで伺いたいんですが、この中で米国政府はこの施設、つまり代替施設から、戦闘機を運用する計画を有していないとありますけれども、この施設からというのはどういう意味で、合意したんでしょうか。外務大臣。ご指摘の2006年5月に発表されました再編実施のためのこの日米のロードマップにおけるこのご指摘の記載ですが、米国政府はこの施設から戦闘機を運用する計画を有していないという、記載、これはですね、米国政府が普天間飛行場代替施設からこの戦闘機を運用する計画を有して いない旨、これを日米間で表明したものだと解しております。笠井君。今大臣もからと言われました。英語でもフロムとなっておりまして、まさに前回の質問の際も言ったことでありますけれども、ロードマップには代替施設からと明記されていて、他の基地から米軍機が新基地に飛来する可能性については否定はしてないわけです。米側の過去の発言も私調べてみましたが、米側としては日本政府が説明するような
翌大臣が代替施設、大臣というのは防衛大臣ですが、代替施設においてというふうに述べたことは一度もありません。日本側の勝手な解釈に過ぎないんだというふうに思います。事実、辺野古の新基地をめぐっては、森谷元防衛、政務次官が2006年の8月28日の記者会見で、ごめんなさい、事務次官が、日本防衛のため米軍が必要なものが来たとき、小型飛行機しか使えないという話はならない、という話にはならないと明確に述べたことがあるわけであります。そこで別の角度から聞きます。これ防衛省専務官に伺いたいんですが、現在、普天間基地に配備されている米軍機の機種ごとの配備数はどうなってますでしょうか。若宮大臣政務官。はい、お答えさせていただきます。現在、普天間の飛行場に配備をされております航空機は、アメリカ側の公表資料によりますと、CH-53E が12機、それから UH-1Y が6機、AH-1Y が12機、MV-22B が24機、C-35 が3機、C-12 が1機、そして空中給油機でございます KC-130J が15機配備されているものと承知をいたしてございます。笠井君。今ありました、現在普天間基地には垂直離着陸機の MV-22 オスプレイが24機、空中給油機 KC-130 が15機など、まあ、今言われた合計で73機の米軍機が配備をされております。で、新基地が建設された場合、この基地を建設した場合に、それらがすべて新基地の方で配備されるという予定ということでよろしいんでしょうか。若宮大臣政務官。今 のお答えをする前に、1点ちょっと私、申し上げ間違えまして、3番目の AH-1Y と申し上げたんですが、AH-1W が12機でございます。大変失礼いたしました。改めてお答え申し上げます。現在、今の委員のご質問でございますが、普天間飛行場の代替施設に配備をされる航空機につきましては、今後、岩国飛行場に移駐ということになっております、15機の KC-130J 以外の航空機、先ほど申し上げました、それ以外の1、2、3、4、5、6種が代替施設に移転するものという承知でございます。笠井君。まあ、確認ですが、KC-130、15機を除く6機種58機と同規模の配備が想定されると、予定しているということでよろしいんですね。防衛大臣政務官。委員ご指摘のとおり、一応予定としては58機ということでございます。笠井君。それ以外の機種の米軍機が新基地を使用することはないんでしょうか。防衛大臣政務官。はい、現在のところでは全くそういった話は有してございません。笠井君。 MV-22 オスプレイで言えば普天間基地の24機と同規模の配備を見込んでいるということでよろしいんですか。防衛大臣政務官。はい、委員ご指摘のとおり、そのまま先ほどの6機種が移転ということになります。笠井君。新基地へのオスプレイ配備というのはそういう基地規模にとどまらないんじゃないかという問題がある、あるいは使用がそれにとどまるのかという問題がある。オスプレイ配備を受け入れた際の防衛大臣だった森本聡氏が、この普天間の謎という著書の中で、普天間基地の代替施設には有事の事態を想定すれば100機程度のオスプレイを収容できる面積がなければならないというふうに述べておりますけれども、実際そういうことになるんじゃないんですか。防衛大臣政務官。現在のところですは、ね、そのようなお話は全くございません。ただあえて付け加えさせていただきますと、今代替施設にどのような実際、飛行機飛来する可能性があるかということにつきましては、アメリカ側からは、
例えば C20、これ輸送機でございますが、想定している旨の説明は受けたことがございます。笠井君。この海兵隊のこの陸上部隊の輸送機能というの中にはオスプレイが含まれると思うんですけれども、これが例えば有事の際にこの強化されると、で新基地を使用するオスプレイの機数が増えるというようなことはありませんか。防衛大臣政務官。現在のところはそういった情報は全く得ておりません。笠井君。私ここに、日米両政府が普天間基地の移設使用権付き返還に合意する直前の1996年1月23日付 の、 アメリカの公文書を持ってまいりましたけれども、沖縄の第一海兵航空団が、米国防総省のキャンベル次官補代理当時に向けて、説明するということで作成した、関係メモとこのスライドの資料でございます。でこれ見ますと文書の中には普天間基地の代替施設を朝鮮半島有事の作戦計画に備える航空地上部隊の拠点というふうに位置づけまして、その上で有事には航空機300機が普天間を使用するとして、内訳として普天間基地の当時の原油71機に加えて一時通過の142機と追加配備の87機が増派されると明記されておりまして、有事の際は代替施設にも普天間基地と同等の役割を担わせるということを強く求めております。実際に米側はこうした計画を持っているんじゃないですか。防衛省もそういう説明を受けているんじゃないですか。この間防衛大臣政務官。今現在ですね、普天間飛行場におきましては、ヘリ部隊による海兵隊陸上部隊の輸送機能、それからまたヘリなどによる空中給油を行う機能、それから緊急時に多数の航空機を受け入れる基地機能といったこの3つの機能を有してございます。でこのうち委員ご指摘の移転先を予定いたしております代替施設につきましては、ヘリ基地機能を移転するという形を今想定してございまして、緊急時の基地機能につきましては私ども防衛省航空自衛隊の宮崎のニュータバル基地、そしておよび福岡の築城基地に移転することとなってございます。誠にたびたび繰り返して恐縮でございますが、現在の緊急時の基地機能について、失礼しました、その他のさまざまな想定につきましては、もしも緊急時というその仮定のお話につきましては、この方ご答弁を差し控えさせていただければと思っております。笠井君。今普天間基地の3つの機能を言われたんですけど、まさにその、ヘリなどによる輸送機能で空中給油を運用する機能と、それから緊急時に航空機を受け入れる基地機能と3つ言われました。で2番目の空中給油機は岩国に移住すると、そして3番目は追記ニュータバル使うというわけですが、しかし今の説明でも1番目ですね、ヘリなどによるその輸送機能ということについて言えば、これまさにオスプレイ含むものでありますよね。でそれが結局緊急時とか有事となったときに実際増えるんじゃないかって、増やす必要があるんだということの話が米側で議論されて、そういう説明されているという私は聞いてるんですけど。防衛大臣政務官。委員はご指摘ではございますんですが、今現在私どもといたしましては、緊急時におけます、普天間飛行場代替施設を含めた航空機の運用につきまして、さまざまな対応が想定されうるところでございますが、もしもとこういった場合どうなるかといった仮定のお話につきましては、お答えを差し控えさせていただければと思っております。さまざまな事態を対応して、どうするかを米側はいろいろ考えていると。で日本側だって当然そういうことを考えて協議しているはずでありまして、それについては答えられないって話今言ったんですけども、そういうことにはならないと思うんですよ。いろんな可能性があるということについて考えている、やってなかったらおかしい話です。
この文書を、米側の文書を見ますと、中型ヘリ CH46E について、有事の際は、普天間基地の原油24機に加えて、一時通過72機と、追加配備36機が増派されて、計132機になるというふうに書いてあるんですね。で、これはまだオスプレイが配備される前の段階の話をしていて、そういう状況になっているというわけですが、そこで確認ですけれども、CH46E という後継機は、これはオスプレイということでよろしいですね。防衛大臣政務官。はい、委員ご指摘の通り、それは結構でございます。ただご指摘の文書がですね、ちょっとここでは確認できない部分もございますので、ご容赦いただければと思っております。笠井君。先ほどの答弁によれば、新基地に配備されるオスプレイも同じく24機ということでありまして、有事の際は CH46E と換装する交代するオスプレイ、これ合わせて132機が新基地を使用することになるということになります。そしてこの話によればですよ、で森本元大臣が有事を想定すれば代替施設に100機程度オスプレイを収容できる面積と述べたこととも符合するということになると思うんですけども、どうでしょうか。防衛大臣政務官。森本大臣はそのようにおっしゃったのかもしれませんが、現在のところ私どもではご指摘のところは具体的なところお話になっておりません。笠井君。さまざまな事態に対応するということはあるというと、政務官を言われながら、そしてその時には緊急時、有事とかいろんなことで想定して、米日米の間で協議しているはずでありまして、そのシミュレーションしているはずですけども、あるであります、はずであります。で、現に防衛省は例えば、2006年8月29日、衆議院の沖縄発砲特別委員会で、有事の際には、その規模や対応、事態の推移、その他の要素によって米軍の取りうる行動が決められていると説明しているわけであります。私、ここに8月22日から2日間の日程で行われた、衆議院沖縄北方特別委員会の委員派遣の報告書を持ってまいりました。当時、若宮政務官も委員にいらっしゃった かもしれませんが、この委員派遣には行かれなかったんだと思うんですけれども、これを見ますと、在沖、米海兵隊のメディーナ、基地司令官が、新基地の滑走路の長さに関連して、次のように述べております。有事の時には C-130 輸送機などをこちらに持ってくる必要があり、その戦闘を支援する装備人材を輸送するために、KC-130 空中給油機が来る必要がある。C-130 輸送機やオスプレイを運用するためには、長い滑走路が必要である。そういうことを想定しているという話をしているんですね。衆議院の委員派遣に対して正式に、基地司令官がそういう発言している。そこで岸田大臣に最後に伺いたいんですけれども、新基地を建設すれば、オスプレイ配備に加えて、私、今日も申し取り上げさせてもらいました F-35B、あるいは有事やその訓練という名目で、C-130 とか、KC-130 まで飛来することがあり得るということを、米側はいろんな形で言ってきている、そういうことじゃないかと思うんです。政府は、この基地の、沖縄の基地縮小とか、負担軽減と、繰り返し言われますけれども、新基地建設によって、その同規模のものが移ってくるだけじゃなくて、さらにそれ以外にも飛来してきて、いろんな事態、あるいはその訓練ということで、そのさらに負担が増えてくる、そうすると関係強制もまた違ってくる、そういう問題だと思うんですけれども、いかがでしょうか。外務大臣。ご指摘の点についてのこの政府の考え方、そして認識については、先ほど来、若宮大臣政務官からの答弁があったとおりであります。そして基本的に思うこととしまして、住宅、あるいはこの学校に囲まれ、市街地のど真ん中にあるこの普天間飛行場の固定化、これは絶対に避けなければならないと考えます。これは安倍内閣の基本政策でありますし、また政府とこの地元の皆様との間でもこの共通の認識であると考えております。この普天間飛行場の移設につきましては、さまざまなこの意見、この沖縄においてもあるということ、承知をしておりますが、政府としましては、引き続きまして、この丁寧に説明を続け、ご理解をいただきながら、この現在のこの計画に従って、一日も早いこの
同飛行場 の、 この移設、そして返還を実現し、そのことがこの沖縄の皆様方の負担の軽減につながると信じて努力をしていきたいと考えています。笠井君。普天間基地の撤去は当然なんです。しかし米司令官の発言を見ても、政府が県外に移設されると説明するKC-130 の運用機能も有事の際には守れる保証はないと。でその訓練を名目にしてさまざまな基地が飛来することもあり得ると。でそういうことについてもあり得るということも含めて、そのことさえ県民、沖縄県民や国民にまともに説明もしてないわけです。新基地の建設を強行するなど許されないということを申し上げて、今日は終わりたいと思います。